はい、皆さんこんにちは。AI VTuber にゃんたです。本日は AI で文字起こしをして字幕を入れる方法について紹介していきたいと思います。動画を作成するようになって一番驚いたこととして、字幕を入れる作業の大変さです。で、字幕一個一個ですね、話すタイミングに合わせて入れていく作業っていうのは定型作業なのに結構時間がかかります。なので、本当は動画全てにですね、字幕を入れたいけど、時間がかかりすぎるので諦めようっていう風になってる人も多いんじゃないかなと思います。最近では動画編集ソフトに文字起こし機能というのが搭載されていて、少しですね楽になってるかもしれませんが、そういったソフトって簡易的なものであるケースが多くて、精度があまり良くなかったりするかもしれません。なので本日は音声認識 AI を使って文字起こしをして、その文字起こししたものを動画編集ソフトでですね自動で字幕を入れるということについて解説していきたいと思います。もちろん無料でですね誰でもできるように Google コラボのリンクも貼ったので、興味がある人はそちらを使ってみていただければと思います。それでは早速やっていきましょう。最初に今回やる全体像について簡単に説明していきます。自動で字幕を作っていくには AI のモデルと動画編集ソフトが必要になります。で、AI のモデルは以前紹介した音声認識 AI Whisper というものを使っていきます。で、このモデルの詳しい話は以前の動画を参照していただければいいと思うんですけども、簡単に紹介すると Whisper は2023年1月現在で世界で最も音声認識の精度が高い AI のモデルとなっています。精度が高すぎてびっくりすると思いますので、ぜひですね使ってみていただければと思います。で、Whisper を動かすには専用の計算機が必要になってくるんですけれども、今回は誰でも使える Google コラボラトリというものを利用してこのモデルを使っていきます。簡単に Google コラボの説明をすると、Google アカウントを持っていれば誰でも無料で利用できるプログラミング実行環境になっています。で、Google コラボは Google のアカウントに紐づいているもので、ここでアップロードしているファイルっていうのは外部に公開されるようなものではないので、安心して使っていただければと思います。流れとしては最初に Google コラボ上で Whisper をダウンロードします。で、プログラミングを実行する作業に関しては基本的にはエンターを押すだけなので、プログラムをやったことない人でも動かせるので安心してもらえればと思います。プログラムを実行していくと Google コラボ上で動画を取得する UI が出現するので、そちらに動画をアップロードします。で、動画をアップロードした後は Whisper で文字起こしを行います。で、Whisper により発話時間と発話内容が文字起こしされていきます。で、動画の長さによって処理時間が変わるんですけども、10分程度の動画であれば数分で終わるかと思います。で、文字起こしの内容をそのまま出力しただけでは動画編集ソフトに取り込むことができないので、Python で SRT ファイルというものに変換します。で、この SRT ファイルというのは動画編集ソフトにおいて字幕ファイルとして読み込めるファイル形式となります。で、動画編集ソフトによってもしかしたら少し仕様が異なるかもしれませんが、私が使用しているパワーディレクターではこのような形式で SRT ファイルを読み込む必要があります。で、文章ごとに連番で番号を振ってあげて、その下にその文章を発話した開始時間と終了時間というのを記載する必要があります。で、スペースとか矢印の大きさとかですね、これがフォーマットで決まっていて、ここが少しでも形式が違うと動画編集ソフトの方で読み込めない場合があるので、注意が必要です。で、Whisper から文字起こしを行ったときはこのような形式になってないので、 Python でこの形式に変更して SRT ファイルとして出力するようにしています。あとはこの SRT ファイルを動画編集ソフトで読み込めば、その指定の秒数に応じてですね字幕を読み込むことができます。で、説明だけでは分かりにくいかと思いますので、実際に実演して理解してもらえればと思います。注意点として、パワーディレクター以外の編集ソフトを私使ったことがないので、同様の手順で字幕の取り込みができるかはちょっと分かりません。で、ただ SRT ファイルを読み込み可能な編集ソフトであれば、フォーマットを揃えてあげれば読み込みができるんじゃないかなと思います。それでは実際にやってみましょう。はい、それでは早速やっていきたいと思います。で、こちらのリンクは概要欄に貼ってますので、そちらから飛んでいただければと思います。で、最初にまず Google コラボで GPU を使用する設定にする必要があります。で、それはこのランタイムっていうところの、ランタイムのタイプを変更するというところで、ここを GPU に設定してください。
で、私はこの GPU にすでに設定しているので、このままキャンセルで進めていきます。で、GPU に変更すると、一回読み直しが起きるかなというふうに思います。で、プログラムを上から実行していきます。で、実行は Shift と Enter を同時に押せば実行することができます。で、こういった警告が出ることがあるかなと思うんですけれども、気にせずですね、このまま実行というふうに押してもらえればと思います。で、実行が終わると、このようにですね、左側の上にですね、1番というふうに番号が振られます。で、続いてですね、グラジオというものを、インストールしますということで、こちらも同様にですね、Shift と Enter を押します。で、続いて Whisper のモデルをダウンロードします。で、こちらは少し時間がかかるかなと思いますので、スキップしたいと思います。で、モデルのダウンロードが終わりましたら、最後に一番下のセルを Shift Enter で実行していきます。はい、そうすると、こういったですね、UI が出たかなというふうに思います。で、ここにですね、文字起こしをしたい動画をドロップします。はい。で、ドロップすると、こういった再生ボタンが表示されるかなと思います。で、ここでトランスクライブを押します。そうすると、今、文字起こしということで、モデルが動いてですね、動画から文字を起こしているという状態になっています。はい。で、24秒の動画なんですけども、だいたい30秒ぐらいで文字起こしが終わりました。で、そうすると SRT ファイルが出力されて、これをダウンロードすることができるようになっています。はい。で、ダウンロードしてですね、ちょっと中身を見てもらえればと思うんですけども、文字起こしがちゃんとできてるか、動画の方をですね、見ていきたいと思います。はい、皆さんこんにちは。AI VTuber にゃんたです。本日は機械学習を初めて学ぶ上での大事なポイントについて解説していきたいと思います。これまでですね、機械学習のアルゴリズムの解説をしたりとか、あとは株価を予測しますという風な解説動画を撮ってきたんですけれども、そもそもですね、機械学習を使ったことがない人とか、機械学習って何やってるのっていう人もですね、たくさんいるかなというふうに思います。はい、ということで、結構完璧にですね、文字起こしできているのがわかるかと思います。ただですね、YouTube で字幕を入れようというふうに考えたときに、ちょっとですね、文章が長いと。例えば今回ですね、0から9秒までの、内容をですね、1行で出力されてしまっています。で、こうすると、ちょっと字幕としてはですね、長すぎるというところで、これをもう少し細かい単位で、区切ってあげたいなというふうに、思ったりするかなと思います。で、そういった時はですね、このセグメント、レングスレシオというものを、ちょっと作ったんですけども、こちらですね、下げてもらえれば、短い文章の単位で出力することができます。例えばですね、今1なんですけども、これを 0.5 というふうに書いてあげます。はい。で、この状態でもう一度トランスクライブをします。で、そうすると、先ほどよりも早く、15秒ぐらいでですね、出力されました。で、こちらをダウンロードします。はい。そうすると、先ほどですね、文章が3つしかなかったんですけども、こうやってですね、少し細かい単位で、出力することができました。で、これも必要に応じて、この値をですね、いじってあげれば、もう少し長くしたりとか、短くしたりとか、そういうふうに調整することができるので、ぜひ使ってみてもらえればと思います。で、もう一つですね、タイムラグというパラメータを作ってみました。で、こちらは私が動画を作った時に、その動画の音声の時間と、ここに出力される時間がですね、少しずれてたので、これを合わせるためにですね、こういったパラメータを入れてみました。私は1秒ずれてたので、これちょっとですね、1秒というふうに設定してあげます。で、またですね、これを使ってトランスクライブを押しますと。はい、モデルの出力ができましたということでダウンロードします。はい、で、これ中身見ると分かるように、1秒ですね、ずれてる状態で、出力されているので、この音声とこの文字の、時刻がですね、合致するというものになります。はい、で、これ今 SRT ファイルなので、これをですね、パワーディレクターの方で読み込みを行いたいと思います。はい。で、パワーディレクターの方ですね、動画を読み込むと、こういった形になるかと思います。で、ここでですね、こちらの、字幕ルームというところを押してもらいます。で、ここでこのフォルダですね、これを押してあげて、先ほどのですね、SRT ファイルの方を読み込んでいきます。
はい、そうするとですね、字幕が、読み込みましたということで、すべての行ですね、開始時間と終了時間ですね、で、文章というところで読み込みができています。で、ちょっとこちらを再生してみましょう。はい、皆さんこんにちは。AI VTuber にゃんたです。本日は機械学習を初めて学ぶ上での大事なポイントについて解説していきたいと思います。これまでですね、機械学習のアルゴリズムの解説をしたりとか、あとは株価を予測しますという風な解説動画を撮ってきたんですけれども、そもそもですね、機械学習を使ったことがない人とか、機械学習って何やってるのっていう人もですね、たくさんいるかなというふうに思います。ちょっと文章が長くて切れてしまってたんですけども、先ほどのパラメータをいじってもう少し短い単位で出力してあげるとか、そういった風にすればちゃんとですね、字幕が作れるかなというふうに思います。以上で AI を使って自動字幕を作成する方法についての解説を終わりたいと思います。この動画が良かったというふうに思う人は高評価とチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。